この動画はイングランド王国の歴史、スコットランド王国の歴史の続きです。イングランド王国の歴史、スコットランド王国の歴史は画面右上のボタンを押すか、概要欄から見ることができます。どうもこんにちは。今回はグレートブリテン王国について解説します。グレートブリテン王国は1707年からアイルランドと合併する1801年まで存在した国です。国旗と国章はこちらです。面積は約23万1000平方メートルで、日本の本州と同じくらいの面積である。人口は1801年の時点で1000万人であり、現在のギリシャと同じくらいの人口である。国歌は今流れている国王陛下万歳という曲で、現在のイギリスの国歌と同じだ。公用語は英語である。宗教はキリスト教のプロテスタントだ。首都は現在のイギリスと同じロンドンである。イングランド王国とスコットランド王国が合同し、グレートブリテン王国が誕生した。しかしグレートブリテン王国が支配するアイルランド王国やチャンネル諸島は、グレートブリテン王国に合同されなかった。そして1714年、グレートブリテン王国のアン女王が死亡する。アン女王は17回妊娠したが、全員流産などによって死亡していたため、イギリス国王の座を引き継ぐ者がいなくなった。そこでイギリス王家のスチュアート朝の血を引く、ドイツのハノーファー選定公、ゲオルク・ルートヴィヒがジョージ1世としてイギリス国王に即位する。こうしてイギリス王朝はハノーバー朝となり、現在までこの王朝は続いている。しかしジョージ1世はハノーファー王国の君主であり、ハノーファー王国の政治で忙しかったため、グレートブリテン王国にはあまり関心を持たなかった。それにジョージ1世はイギリス人ではないため、グレートブリテン王国の公用語である英語をあまり理解できなかった。そしてジョージ1世の後を継いだジョージ2世も、イギリスを留守にしてドイツにいることが多かったのだ。国王がイギリスの政治をすっぽかすようになったため、イギリスの政治は内閣に委ねられたのだ。その内閣の首相であるロバート・ウォルポールは、21年間イギリスの首相を務めた後、庶民院の支持を失ったことを理由に首相を辞任する。これによって内閣が議会に対して責任を持つ議員内閣制が、世界で初めてイギリスで確立されるようになった。現在、この地図で赤色や橙色になっている国は議員内閣制を採用している。また、ウォルポールはイギリスの初代首相でもある。そしてイギリス国王がジョージ2世からジョージ3世に変わり、ジョージ3世はハノーバー朝で初めてイギリス生まれの国王となった。ジョージ3世は議会に干渉したがる政治姿勢で、息子のジョージ4世やウィリアム4世もそのような政治姿勢を引き継いだ。ウィリアム4世は議会の意見を無視して勝手に首相を選ぶ最後のイギリス王となった。ここからはイギリスの植民地伝説、グレートブリテン王国編について解説する。植民地拡大競争のスタートダッシュを決めたのはスペインとポルトガルで、イギリスとオランダはそこから1世紀遅れて植民地拡大競争に参加する。イギリス東インド会社がインドを支配し、アメリカにも13植民地を建設する。そして1701年、スペインの王位継承をめぐり、ヨーロッパでスペイン継承戦争が勃発し、イギリスも参戦することになる。この戦争はハプスブルク、神聖ローマ帝国、イギリス、オランダ、プロイセン、ポルトガル、サボイア vs フランス、スペイン、バイエルンなどの大規模な戦争だ。この戦争によって北米の植民地でもアン女王戦争が勃発し、こちらの戦争はイギリス vs フランス、スペインとなっている。結果、グレートブリテン王国は戦争に勝利し、イギリスがこの戦争で手に入れた領土は、この戦争に参戦した国の中で一番広かった。イギリスはスペインからジブラルタルとメノルカ島を手に入れ、フランスからはノバスコシア、ニューファンドランド、ルパートランドなどを手に入れた。こうしてスペイン継承戦争は終了する。しかし1740年、今度は神聖ローマ帝国とオーストリア大公国の継承問題をめぐって、オーストリア継承戦争がヨーロッパで勃発する。この戦争はフランス、プロイセン、バイエルン、スペイン、ナポリ、ジェノバ、スウェーデン vs オーストリア、イギリス、オランダ、サルデーニャ、ロシアとなっている。
また、この戦争に伴って北米植民地でもジョージ王戦争が勃発し、この戦争はイギリスとフランスの直接対決となった。そしてオーストリア継承戦争とジョージ王戦争は、引き分けのような形で終了する。しかしその8年後、また大戦が勃発する。今回勃発した戦争は7年戦争と呼ばれるもので、ヨーロッパだけでなく世界大戦となった。この戦争はイギリス、プロイセン vs フランス、神聖ローマ帝国、ロシア、スウェーデン、ムガル帝国の戦いである。これに伴い、北米植民地でもフレンチ・インディアン戦争が勃発し、イギリス vs フランス、スペインとなった。そしてこの戦争でイギリスは大勝利し、広大なルイジアナの領土をフランスから獲得したのだった。イギリスはルイジアナを維持するための財源が必要となり、アメリカ植民地に増税を行う。戦争が終了したにもかかわらず増税が行われたことに、アメリカの人々は不満を覚えた。しかしイギリスは課税を諦めようとせず、イギリス東インド会社は茶を独占して茶にも課税を行った。そこでアメリカ人の堪忍袋の緒が切れ、イギリスの船に積んであった茶箱を海に大量に放り捨てた。この事件をボストン茶会事件と呼ぶ。そして1775年にイギリス軍とアメリカ植民地軍が衝突し、その衝突はアメリカ植民地全土に広がった。これがアメリカ独立戦争の幕開けである。アメリカ植民地軍は司令官のジョージ・ワシントンの下で、イギリス軍に粘り強く抵抗する。イギリス以外のヨーロッパ諸国はアメリカ独立戦争をただ眺めているだけだった。しかしアメリカのベンジャミン・フランクリンの説得によって、アメリカ独立戦争にまさかのフランスが参戦。さらに当時のヨーロッパではイギリスは完全に孤立しており、アメリカ独立戦争に苦戦することとなる。結果、イギリスはアメリカに敗北する。13植民地はアメリカ合衆国として独立し、以前イギリスが手に入れたルイジアナもアメリカとフランスに渡すことになる。そして新大陸においてイギリスが支配する支配地域は、カナダと西インド諸島の一部だけとなったのだ。しかしフランス王国は戦争には勝利したものの、その時の戦費が大きすぎて財政難になってしまう。なのでフランスでは貴族や聖職者にまで増税を行った。すると、そういうことが要因となり、フランス革命が勃発したのだ。この革命により、フランス王国はフランス共和国に変わり、フランスの王様はいなくなった。他のヨーロッパの王国たちはフランス革命を恐れ、大仏大同盟を結成し、イギリスもその同盟に参加する。そして始まったのがフランス革命戦争である。この戦争は主に神聖ローマ帝国、プロイセン、イギリス、ロシア、ポルトガル、サルデーニャ、ナポリ、オスマン帝国、オランダ対フランス、デンマークである。しかしこの戦争でイギリスのやったことといえば、フランスのプーロンの港を攻撃したり、フランスの亡命貴族を受け入れたりしたくらいである。この戦争でイギリスがあまり戦わなかった理由は、イギリスがアメリカ独立戦争で疲弊していたことや、フランス革命容認派がイギリスに一定数いたためである。また、フランス革命でフランス国王が処刑された時、ヨーロッパ諸国は恐怖していたが、イギリスでは以前に国王を処刑したことがあったため、イギリスはあまり怖くなかった。また、フランス革命にはフランスのルソーやモンテスキューの思想が影響していたが、その二人の思想に影響を与えたのはイギリスのジョン・ロックである。そんなフランス革命の中、フランス軍のナポレオン・ボナパルトが登場する。彼の登場によって、ヨーロッパの秩序は完全に破壊されることとなる。ナポレオンはオーストリアに勝利し、フランスの軍事的脅威はオーストリアからイギリスに移る。そこでナポレオンは、イギリスへの直接侵攻ではなく、イギリスの植民地に侵攻することにした。イギリスとイギリス東インド会社の連絡を断つため、イギリスの植民地であるエジプトに侵攻する作戦だ。これによってナポレオン戦争が幕開けとなる。1798年、ナポレオンはエジプトに上陸し、ピラミッドの戦いでカイロを陥落させる。するとナポレオンはシリアの方に向かうことにし、ヤッパやアレクサンドリアでイギリス陸軍に勝利する。しかしアッコの戦いではイギリスオスマン連合軍がフランス軍に勝利し、ナイルの海戦でもイギリスの艦隊がフランス軍に大勝する。
結局、ナポレオンのイギリスに対する戦争計画は失敗となる。ヨーロッパにおいてもフランス軍は劣勢に立たされており、フランス政府への国民の支持率は急落する。そこでナポレオンはフランスに帰還し、クーデターを起こしてフランス政府を乗っ取ることに成功する。そしてナポレオンは再びオーストリアを屈服させ、矛先を再びイギリスに向けるのだった。そんな中、イギリスはアイルランドへの支配を強化するため、アイルランドを完全併合する。こうしてグレートブリテン王国は、グレートブリテン及びアイルランド連合王国となったのだった。以上でグレートブリテン王国の歴史解説は終わりです。ナポレオン戦争の行方はどうなるのか、そしてイギリスはどのように世界最強の国に成長するのか。この動画の続きである、グレートブリテン及びアイルランド連合王国の歴史は画面をタップする、画面右上のボタンを押す、概要欄から見るなどの方法で見ることができます。ご視聴ありがとうございました。グッバイ。